小中学校で1人1台端末整備が進む以前は、日本の小学生は1分間あたり6文字程度しか入力できませんでした。全く入力できない小学生も 43% いました。高校生でも1行40字を1分間で入力できる生徒は 6% 程度でした。